タヒルちゃんの毎日ブックレビューでやんす。タヒルちゃんでやんす。やっほー、はい、タヒルちゃんです。タヒルちゃんのこの毎日ブックレビューでは、タヒルちゃんが読んだ本を一作品ずつご紹介していく動画となっております。そして、でん、タヒルちゃん的おすすめ度を星5段階で評価していきたいと思います。それでは早速本日ご紹介する本はこちら、でん、矢野明子、私、定時で帰ります。です。はい、続きまして、本としての雑貨的価値はあるか。タヒルちゃんのこの毎日ブックレビューでは、今この時代に本という形態で読むことに価値があるか、雑貨的価値があるかっていうのを独断と偏見であらだこうだ言っていきたいと思います。今回ご紹介するこちらの私定時で帰りますは、なんかね、ホワイト退社キャンペーンっていう特設サイトも作られてて、なんかいろんな人たちのなんか意見とかをすごい集めててね。で、まあ、表紙があってめくるとね、こう珍しいパターンだと思うんだけど、この表紙のカバーの裏にめっちゃいっぱいいろんなこと書いてあるの。ちょっと読んでみるね。今は2時間30分早く出勤して、定時という概念をあまり持っていない。長い時間会社にいても大して働いてない人もいます。給料減ってもいいので早く帰りたい。他の社員が定時に帰れるようにロームを引き受けている。仕事量が多い、いや人が少なすぎるんだっていう感じで、まあね、こちらの本はまあ定時で帰れない人からのなんかこう言いたいことみたいのを、まあホワイト退社キャンペーンっていうのを特設サイトで開いて募集して、まあ、こちらの本の表紙の裏にいろいろブワーッと書かれている本になっております。で、まあ、こちらね、ソフトカバーなんだよ。ページ数が297ページでお値段1400円プラス税、 Kindle 版も同じ値段でした。で、多分ね、 Kindle 版に関してはこちらのこの裏表紙のこれ、みんなの愚痴はないんじゃないかな。これは、うん、こちらの単行本で読むのがおすすめかなと思います。はい、続きまして、でん、あらすじ。新時代のお仕事小説ここに誕生。絶対に残業せず定時に仕事を終えるのがモットーのゆい。個性豊かな同僚たちに揉まれながら働く彼女の前に、無茶な仕事を送って部下を潰すというブラック上司が現れて、新時代を告げるお仕事小説ここに誕生といった内容になっております。はい、今回ご紹介している私定時で帰ります、タヒルちゃん的おすすめ度は、明けおめ星4つ、自信を持ておすすめしますです。面白かった、すごい。それでは最後に、弁ネタバラ入りのガチレビュー行ってみたいと思います。まあ、こちらはあらすじの冒頭でも説明した通り、もう絶対に定時で帰るユイっていう女の子が主人公の作品となって、で、まあ年はアラサーだね。社内にはユイのね、社内には絶対に休まない人とか、産後すぐに復帰する人、何よりも仕事を優先する元恋人もいると。で、まあとにかくね、ワーカホリックな業界なんだよね。確か IT 系って一応なってたはず、マーケティングだったかな。でね、これはね、普段定時で帰れてる人、もしくは残業ばかりの人によって、その読み手の属性によって結構ね、感じ方は変わるかなって思う。まあ、このユイはどうにかしてもう絶対定時で帰ろうとするわけで、仕事はすごいできるんだよ。なんだけど周りがちょっとできなかったりとか、ユイのその後輩が仕事できなくって、だけど絶対に定時で帰りたいから、どうにかして後輩をなんか育てたりとかっていう話があるんだよね。元婚約者がすげえワーカホリックだったので、まあそのおかげで過労で死んじゃったりするんだよね。倒れちゃって、で結局婚約もパーになっちゃって、でその婚約者のその弟が同じ会社で、まあ、働くことになってみたいな、まあ、ちょっとしたラブコメとかそういう要素はまあ少ないかな。あくまでもアラサー女子が定時で帰るために頑張る話で、その残業は悪だっていう感じの本になってるのね、内容に。だから普段定時で帰れてる人がこれを読んでも正直意味がわからないっていうか、辛さは理解できないと思う。ふーんって感じ、人事って感じになっちゃうと思う。例えばそのお役所の人とかさ、でもそうじゃない社員さんの方が多いと思うんだよね。だからそういう人が読めば結構ぶっ刺さるかなって思った。で、またこれはタヒルちゃんの話になっちゃうんだけど、タヒルちゃんは基本的にはワーカホリック
くタイプなのね。あんまり定時で帰るとかって概念がないし、まあその勤めてきた会社も結構残業とか当たり前にしてたし、なんなら24時間その仕事体制で、歌舞伎町でさ働いてた時はすごい顕著で、歌舞伎町ってさ、まあ例えばその、まあ、ホストクラブとかでもキャバクラでもいいんだけど、水商売系ね、夜の8時、7時8時ぐらいから始まって、一応風営法的には25時で終わるんだよね。で、例えばなんかのその撮影をしたりとかさ、記事を書くためにちょっとインタビューしに行かなきゃいけないって時には、まあ、休みの日をね、そのお願いするのはちょっとこちらも申し訳ないから、その前後になったりするわけ。夜の7時より前って言ったら、だいたいまあホストもキャバ嬢もヘアメイとか入っちゃってるから、ヘアメイクとかしてるから、まあ忙しいんだよ。あとお客さんに連絡入れたりとかしてて、で終わった後は後で今度アフターがある人もいるじゃん。でまあさらに言うと、その2部、これはね東京の話になるのかな、新宿の話になって、大阪の難波とかだとちょっとまた区切りが違うんだけど、まあ歌舞伎町のナイト業界、水商売に関して言えば1部って呼ばれてる時間帯があって、それはまあ大体夜の7時から25時まで、1時までね。でその次が2部って言われている時間帯があって、それは大体まあ何時かな、4時から12時までとか、長くても。でさらに3部っていうところがあって、まあ3部は結構曖昧で定義がお店によって違うんだけど、例えば大阪から進出してるアトムグループはとか、なんかちょっと変わってきちゃうんだけど、大体お昼の12時回るか回らないかで2部か3部かって感じでなってるのね。っていうのもあって、タヒヌちゃんはそのホストさんとかホストクラブさんがクライアントだった仕事をしてた時とかはもうね、はちゃめちゃだったの。時間がもう早朝に連絡来たりとか、昼間連絡来たり夜中連絡来たりとか、当たり前だったから、もう24時間仕事体制でいたのね。で別にタヒヌちゃん仕事は好きだからさ、別に全然それは苦じゃなかったんだけど、まあ仕事だけが生きがいになってしまっていたら、まあその仕事がちょっとね、まあ面白くない、つまらない、もう嫌だってなっちゃった時に、心の拠り所みたいのをね置けなくなってしまったんだよね。でそうなっちゃうと、やっぱりなんだろう、何のために働いてるんだろうって気になっちゃうし、いろいろ考えさせられちゃったんだよね、その時期。でまあそんな時に出会った本がこれですよ。私定時で帰ります。でタヒヌちゃんがもうね仕事嫌になっちゃった時はすごいんだよ。これもう多分びっくりすると思うけど、あの週に1回の会議、1時間ぐらいの会議しか出ませんっていうすごいでしょ。てかタヒヌちゃんは基本的にまあさ、まあパニック障害になる前は割とまあアクティブに動いてたんだよね、歌舞伎町中を。なんだけどもうなんかだんだんもう憂鬱になってきちゃって、パニック障害も出てきちゃってあたりから、もうノマドワーカーに切り替えたの。もう家で仕事できるようにしちゃったんだよ全部。で外出るのが嫌になっちゃって、で会議もさ、もう無駄な会議が超多くて、これ出席する意味あんのみたいな。でもうなんかすごい嫌で、もう会議なんかやりたくないっつって、参加したくないって言ったんだけど、週に1回はなんかオフィスに顔出してみんなとコミュニケーションを取らないとダメだみたいなこと言われて、でなんかもう、そんなのスカイプで良くないっすかとか言ったらもう超怒られて。で歌舞伎町ってどうしてもさ、なんていうの、まあタヒヌちゃんは割とそのインターネットテクノロジーにまあ関心があってある程度知ってるんだけど、遅れてる人が多いんだよね。その流行りとかもね、やっぱ遅れるの、1年2年以上。ガラケー持ってる人だってすごいだもん最後。今でこそみんなその変わったけど、 LINE とかになったけど、まあタヒヌちゃんが歌舞伎町を知ったのが、まあなんだろう、まあタヒヌちゃんは正直スマホ歴がもう20年以上とかだから、もうね信じられなかったわけ。ガラケーみたいな、なんでガラケーなんか未だに使ってんのっていうのを、もう20年前にスマホを使い出して15年前ぐらいから思ってたんだよね。でほんとここね5年ぐらいじゃないかな、歌舞伎町でガラケーがなくなったの、見かけなくなったの。まあそれから
結構ね、いろいろまあ変わったなとは思うんだけど、ごめん話めっちゃそれちゃった。で、まあワーカホリックの人には仕事って何なんだろうとかっていうもの、人生観とか仕事観、仕事論とかっていうのを考えさせられる一冊になるかなと思います。で、今の仕事とか、まあ、仕事の働き方、環境とかに今満足してない、納得できてない人がいるのであれば、こういう本おすすめかなって思います、うん、ちょっと考える時間というか機会を与えてくれる本だと思うので、そういう人にはおすすめです、うん、公務員の方にはあまり理解できないと思います。というわけで最後までご視聴いただきありがとうございました。たひるちゃんの毎日ブックレビューでは、まあ、今日からなんだけどね、再開したの。毎日たひるちゃんが読んだ本をご紹介しておきますので、また明日も見てくれると嬉しいな。そしてチャンネル登録もしてくれると嬉しいな。概要欄にツイッターのフォローリンクありますので、ツイッターもフォローしてくれると嬉しいな。というわけでたひるちゃんの毎日ブックレビューでした。また次の動画明日でお会いしましょう。バイバイ。